前回に引き続き音楽プロデューサー作詞作曲家の田代智和さんをゲストにお迎えしてます。食べ物の話していい？はい。最近ね、私自分でゴーヤの甘辛煮を作って、ちょっと感動したのね。ゴーヤの甘辛煮？うん、あのゴーヤってたくさん買っちゃったりすると、ゴーヤチャンプル以外何があったんだっけって気持ちになって、でも早く痛み切る前に使いたいからと思って、あ、そうだ甘辛煮と思って、お醤油とみりんとで、あと黒糖入れたりとかしてちょっとピリ辛にして煮てみたら美味しい、ってなって、なんかそういう作って感動した地味なおかずとかある、地味なおかず、なんかこうすごいメインをドーンと張るんじゃないんだけど美味しいっていう、冷やしピーマンですかね。あー、いいね、どんな味付け、冷やしピーマンどうやって、いや冷やしピーマン本当にカットした後に水につけて冷蔵庫にちょっと1時間ぐらい入れておくんですよ、で出してあの水気切って、もう味噌とかで食べるだけなんですけど、味噌マヨとかで、シンプルでも美味しそう。ピーマンなんですよ、キャベツじゃん。最近なんか冷やしピーマンって流行ってるみたいで、居酒屋で出てきたんですよ。それでこう作り方聞いて、でそれで作ってみたんですけど美味しかったです。ほー、多分冷やしピーマンでネット検索したら出てきますよ。そうなんだ、やってみたい。ピーマンそういう食べ方あるんだ。そうなんです、最近流行ってる、いいですね、やってみたいね、では所長始めましょう。感情言語化研究所、感情の言語化について研究してみようではないかという探究ラジオ、研究所所長作詞家でシンガーソングライターの畑明です。はい、その感情を言語化してみませんか。マスコットキャラクター、そしていろいろやってるサンキュー達夫です。この感情に名前ある？この感情なんて言ったらいいの？言語化以前の感覚を皆さんと一緒に言語化してみたいと思います。そして引き続きゲストをお迎えしてます。音楽プロデューサー作詞作曲家の田代智和です。田代さん、よろしくよろしくお願いします。ありがとうございます。さあ所長、本日も感情の言語化について探究進めてまいりましょう。はい、今日はですね、私がどうしてもみんなと語り合いたかった話題なんですけども、創作にインプットは必要か。お、これはですね、あのインタビューとかでもよく聞かれるんだよね。どうインプットしてるんですかとか。で、私ずっとね疑問に思ってたの。私あの期待に応えちゃう病っていうね、なんか、相手が言ってほしそうな答えを言ってたの。え、マジで？嘘ついてたの？ハトさん。謝る。ごめんなさい。本当ごめんなさい。本当ごめんなさい。まあ、ね、分かる。これ言わしたいんだろうなっていうのもありますよね。うんうんうん。まあ、そう言った方が早く終われます。そう。それ。でおかしくない？インプットどうやってるとか、だってさ、そもそも、何かを入れなきゃ何かって出てこないのっていう、なんかそんなチューブみたいな生き物、ね、なんかご飯じゃないんだからと、10曲作ったから10曲分のインプットしましょうとか思わない？それとも人は思っているの？そのなんかインプットをしなきゃ創作に関してっていう、その何、なんでインプットしなきゃいけないの？わかんない。面白いテーマですね。全然わからない。取材で聞かれる質問っていうのは、畑さんは普段どんなインプットなさってるんですかっていう聞き方されるんですか？まあそうだね、これだけの作品結構数が多いですけど、を出すにあたってどんなインプット普段なさってるんですか？もうインプットしてる前提が作られてしまって、っていう。でなんて答えてるんですか？まあ、大体無難なのは本とか映画とか、本はよく読みますねとか。それって本を読むことでどう作詞にとか作曲に影響が出てますかって踏み込まれます？踏み込まれない。自分ではどう思います？うーん、例えば映画とかを見た時に、いや、いい映画だったな、この感じなんか曲にしてみたいなみたいなのはないの？瞬間的に受け取ったものを瞬間的に出すのは多分あの私はそういう作り方してないなって思う。なるほどなるほど、作り方の問題、だからどっちかっていうと、その受け取ったものはあすごい衝撃だったなってずっと温めておいて、でそれが発酵してくるの、なんか、で発酵してきて甘酒のようなものになってきた時に初めて、あ、これを外に出したい。なるほどね。
っていう。だから別にその、うん、これまでのインタビューも嘘ではないですけど、まあまあまあ、作品作り用意スタート、じゃあまずインプットから始めましょう、うん、で、まあインプットしました、じゃあこれをじゃあアウトプットしましょうみたいな、働きという関数を通して、うん、あのアウトプットしましょうみたいな感じではないってことですよね、うんうんうん、はいはいはい、うん、でもなんかそのインタビューとかではそれがちょっと前提になってるみたいな感じがしたのね、聞き方が。創作をしない立場の人だからかもしれないけど、何かから得たものを何かで出すっていう過程があるのではっていう。あ、なるほど、うん、まずしたいのはアウトプットだから、このもうねどうにも抑えきれないこの感情の高まりをアウトプットしたいから作品ができるわけで、作品を作りたいからインプットしましょう、そしてアウトプットしましょう、まあ、本末ってなると、それはアウトプットしたい自分になりたいだけじゃない、あ、自分はアウトプットできる人間ですよ、創作できるんですよ、クリエイターなんですよっていう立場になりたい人の考え方なのかなって思ってふと。畑さんはどんなインプットしてるんですかって質問に、あの静かに怒りを覚えてるわけですね静かな怒りを、またそのあれか、あ、うん、同じ話なんですね、畑さんの原動力、畑さんの原動力が怒りですからね、うん、最初は腑に落ちないだったのが、重なってくるとだんだん、ね、なんでこういうこと聞かれちゃうんだろうっていう、マイクロアグレッションでもありますね、でもこれに似た感じで、うん、求めたあるんですかっていう質問あるんですよ。ああ、なんかそう、あの、はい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 、これ意外と映画のメイキングとか見てると監督はね、うん、割と元ネタを言うんですよね。まあこれは結局シェイクスピアのあの一幕を現代的にしたんだとか、なんかもう元ネタこれでさみたいな、みんな言ってく感じがあるんですよ。でその感じで聞いてきてんのだと思うんですけど、なんか若干失礼な感じもあるじゃないですか、うんうんうん、ね、それを前提として聞くの失礼ですよね。え、大丈夫さん今回の曲は何パクったんですかっていう話じゃない、そういう感じね、うん、まあ、言い方はシェイクスピアスかみたいな、だなんかそのこのインハダさんが今インプットに頭きてる感じは、うん、なんか僕の場合はその元ネタとか参考曲あったんですかみたいな、そこに当たるかなっていう。でそこはそれこそその創作はなんかそれを前提としてるようで、なんかちょっと嫌な感じだなっていうのは思いますね、うん、だから別に映画見なくても本読まなくても久しぶりに会った友達と喋ったことが創作につながるかもしれないし、はい、だからまあ普通に生きてるっていうことがインプットですよね、最初に、そうです、そうです、原点回帰的に言えば、うん、で元ネタというのはインスパイア案件ってことになりますよね、うん、そうです。だからまあ、言ったら勝手にコラボ作品というか若干同人的な活動にもなると思うんですけど、あの映画見て感動したんでこれ自分の中で曲にしたいと思います、これが僕の解釈ですみたいな感じもまあ成り立っちゃうっていうかね、うん、そうですね。創作どうなんすかね、その世帯間ギャップとか感じたりすることあります、その創作で。やっぱ若い、まあ、今の20歳前後ぐらいのクリエイターは DTM をなんか10歳ぐらいから始めたとか、あのメーカーのあのサンプリング音源ナンバーがこれみたいな感じで、うん、頭にあってなんか好きな音すぐ出せるみたいなのがあるんですよ。で僕たちはサンプリング音源を一個ずつ視聴して、はい、これじゃないこれじゃない、ピアノだけでなんか150種類とかあって一個ずつ音出しながら違うな違うなみたいなことやってたりするんですけど、これですねみたいな感じで、うん、その音直球で出してくるみたいな、わかる。だから早いんですよ作業も。あ、なんかアレンジデモとかもすぐ上がってくるんですよ。手軽、お手軽さが違うというか、お手軽とかね、だから、あと体が対応できてるってことですね。なんか早くて上手でいいなみたいな、うん、ありますね。なるほどね。ちょっとこの話はまだまだ掘り下げたいんで、ちょっと翌週に、うん、あ、そうですね、行きましょうか。そうですね、そうしましょうね。いや、もしね、うん、これ聞いてる方もね、創作にインプット、まあ、もし創作携わってる人、あるいは携わってない人からしてどういうイメージを持ってるのかね、うん、創作にね、あのメールくれればと思います、はい、以上感情言語化研究所でした。前回は無欲のつもりでの、ね、感想を聞いたんですけど、今回はですねディープブルードロップスの MV を見た感想をちょっと田代さんにね聞いてみようと思います。毎週田代さんに感想聞くコーナーうん、なんか嬉しくなっちゃったから、褒めてくれと。
褒めて、はい、褒めてくれるっていうわけじゃないですけど、まあそうですよね、率直な、いや、こっちの曲は神田さんの歌とメタル系っていうか、まあ、ジェントみたいなあの感じすごい合ってるなと思いました、うん、ベビーメタルみたいになんかそのボーカルがどすい声で歌うわけじゃないけど、うん、サウンドがメタルでみたいなあのマッチング感があっていいなと思ったのと、あと MV もすごいかっこよかったですね。もう本当にスタジオで撮ってたら数百万そうっすよね、クオリティの一周これいくらかけたのっていう、ね、ここで撮りましたよ、ここで今そうで、なんかそれもあの、うん、大野さんが編曲も大野さんがやってる、ね、うん、天才クリエイターじゃないですか、天才クリエイターそんな映像も音も全部みたいな人あんまいなくないですかね、びっくりしちゃって、自分のスタジオでねくねくねしてたのが、こんな壮大なことになってるんだっていうのと、今回はあのアレンジっていうのを前提で曲を作ってみたのね。ああ、なるほど。もうあれが来るぞっていうのを作ったから、はい、一体どうしたらあのサウンドが入るのかなって思った時に、うん、まあ、少し早口にして、うん、なるべく上の方に突き抜ける感じのメロディーを散りばめて、サビとかは伸ばす、うんうん、伸ばしてる中でこうぐしゃーっと来ると親和性高くなるんじゃないかなって思う。あのサウンドをグシャーって表現するさ、うん、これはね、なんか最初聞いた時にずっと首絞められててバーってなる感じっていう風に例えましたけど、すごい例えだな。で、まあちょっと自分的にもね、挑戦かなっていう感じだったんだけれども。でもなんかそんなに変な感じになってないっていうか、ね、なんか受け狙いっぽくはなってないです。あ、本当、違和感なかった。全曲あんな感じだから本当にベビーメタルみたいに、うん、そういうコンセプトアルバム作っても全然成立しそうな感じでしたね、うん、だ今までの曲も大野くんアレンジみたいなバージョンがあって、ならばということで多分畑さんがそのもうアレンジ前提での曲を、ね、はい、歌い方したんじゃないかな。ああいう曲の場合のその最初の畑さんの作曲デモってどういう、うん、楽器構成なんですか。どういうサウンドなのかちょっと聞いてみたい。普通にピアノ。あ、ピアノ。まあ普通にリズム入って、はい、ピアノ入って、ちょっとこんな雰囲気っていうあのコード感出すシンセが2つぐらい入ってるぐらいの。あ、そうなんで。で、まあ一応ボーカルとコーラスは仮に全部入れといて、でこんな感じだよっていう。だからちょっと爽やかな感じかも。あ、そうですよね。うんうん、あれを前提としてんのにピアノでもなんだと思って今いやだってさ、それでギターでも作ったら違くない？あ、ちょっとそれ聞いてみて、まあ、逆にアレンジを信用してのデモ、まあ、そうですね、もうどう書いてもいいよっていう感じで、自分のこだわりの音は全く入ってない感じ。あ、なるほど、ね、あ、もう何を書いても大丈夫です。でもあれなんか確か後半ワンキーみたいになるところとかありますよね、うんうん、なんかあの感じも僕結構好きでしたね、うんうん、面白いよね、楽しく歌えちゃいました。まだ挑戦と遊び心がある曲ですもんね。いい意味で聴きやすくなってきてますね、なんか最近の音楽性が。歌もそうだし、何何、もしかして私の性格もまろやかになってきてるってこと？まあ、多分お酒を抜いてるからじゃん。あ、お酒抜いてるんですか。いや最近ねめっきり飲まなくなったんですよ。あ、そうなんですね。へ、特別な時だけ飲む。あ、そう、あ、そうなんだ。へ、うん、お誕生日とかね。あ、なるほど、そういう感じなんですよ。こちらの感情言語化研究所、まあ、還元研ではお便りをお待ちしております。感情に関することは何でも、感情にちくりと刺さったくだらない疑問や曲の感想、普通のお便りも歓迎です。はい、お便りは各配信場所にあるメールフォームからどうぞ。はい、 SNS での感想はハッシュタグカタカナの還元研、還元研で共有中でございますので、ぜひ皆さんね、よろしくお願いします。はい、はい、では次回も感情の言語化を研究しましょう。バイバイ。続くよ続くよ。